さあオフェンス、ディフェンス、まあ、リバウンドはともに上位という両チームです。おっと、アンドワンです。このフィジカルがやっぱりって今言っていますし、あと何よりこのファウルを多くもらうんですよね、今年は。そうですね、やっぱうまく狙っていきましたね、高橋選手。そしてあったリュープ、おーセフィック、そのままポットアップ押し込んでいってミスマッチになった。あ、ナイスリバウンド。あー、しかしこれはフェイントエリア内のところにボールが入ったときに、やっぱり中への寄りが素晴らしいですね、千葉は。そしてビックロの外、中は絞っていきますよ、千葉。アウラ、松崎、須藤、そしてオリバーが外に控えていますが、ノールック、松崎、いいプレーでした、うん、決めていきました。スリーポイント、2本やられてますんで、この戻りは早く対応したいですよ、横浜。ムーニーがリバウンドから、富樫、あのシュート決めてきました。決めてきますね。どうしてもマッチアップが富樫選手に対して河村選手がついてるんですけど、逆に速攻をこうやられた時にこれうまくつけない場合があるんですね。そのまま赤穂はこのビッグロに対してのファウルが重ねますが、うーん、フリーを作ってスリーポイント。いやー、よく見てました、今3人いってたので、ここにしっかりね、ふうにもう一度リバウンド、これもファイブアウトから、富樫ここから打って、これを決めてくる。あの距離のあるところもしっかりとまた決めてきます。まあ、ボーナスまでいっても千葉からするとこれフリースロー決まってないうちはファウルしていても、そうですね、縮められていないわけですからね、個人ファウルがね、ない選手だと。そうですね、いや、これもだもう完全にゾーンに入っています。おっと、引っ掛け落としましたが西村、よく狙ってますけどね、リバウンドビッグロー、そしてビッグローのバックショット、リバウンド、ナイスリバウンドでした。本当にこのまた強力なチームになってますからね、千葉が。そうですね、守備のところですね、まあ、ディフェンスのところがより強化して、森、周りを見ながらアウダ欲しがりますが、おっとスティールだ、米山そのままか、早いですね、そこのちょっとフォローが逆にできなくなってしまっているので、いや、これはいい企画的だ、はい、おっと、はい、ディフェンス効いてますよ、ドイツマドターオーバーです、ノルクで、うん、ジャクソン、アウェイの千葉デッツ、中地区首位として横浜 B コルセアーズ意地を見せたいという試合ではありましたが、ただやはりこの16連勝中唯一の30勝というチームは強かったというね、いやー強かったですね、